我が輩はポンである。動画は最後まで見てくださいね。最後にグッドボタン、チャンネル登録をお願いします。はい、第2ハウス 1A の子たちです。あ、お前が来た。チャチャ君、やっぱり何やかんよってもチャチャ君かわいいな、お前な。あ、性格がかわいいわ、お前はな。あ、チャチャ君もともと野良猫の時から懐いてるもんな。なあ、ご飯言うたら来てたもんな、チャチャ君は。マリンちゃん、マリンちゃんもね、もともとね、首でこうケージに入らんで、捕獲器に入らんでね、結局ケージ、あの首猫を持ってね、保護したというね、異例の子なのかな、この子。初めてじゃ、この首猫持って入れた子でね。はい、レイちゃん、レイちゃん難儀したな、どうすんのにね。まあそういういろんな思い出のある子たちでね、ねねちゃん、あ、じゃルルちゃんはね、もう捕獲器入ったけども、ね、あのカツオやったかな、なんかそれの身を離さんかったかね、カチャンってしまったかで、くわえたままで、それから何が起こったかわからんかって、いきなり暴れ出しとったね、あのカツオ離さんと、まあ、そんな感じやったと思います、確か。ご飯を入れといて、ちゃう子が食べてるかもからね、これ。よいしょ。ここのご飯もないんちゃうかな。なんか減り、出が悪いんだね。これね。あ、もうないね。入れたら、一袋入れます。ね、はい。まあ、違う袋のちょっと入れようかな。あっちにあるやつ。ね、まあ、こんな感じでね。シャー君どこ行ったんや。シャー君。あ、ここにね。ミミちゃんかな。ミミちゃんかな。ミミちゃん。ね、ミミちゃん。ね、これかなり入るからね。これで何キロあんやろ。50キロぐらい入んちゃうかな、これ。入れたことはないけど、もう最悪緊急事態の時はもうこれをね、もう全部50キロぐらい入れて、各部屋全部ね、あの開けて集中的にね、ここと2Cで食べてもらえるようにね、考えてるんやけど、だからこんな大きいの作ってるんですよ。最悪もうほんまにね、の時のことを考えて、普段はこんな大きいのいらんからね、だから一袋7キロ入れたらって、まあ、そんなに入れん、大してね、いっぱいにはならんねんけど、ね、緊急の時はもうこれをね、2週間いけるぐらいに入れといて、
まあお水も絶対いけるからね。2C も多少のね、米びつを改造したやつで、ね。まあこれほんまにどうなるかわからんようなね、ことになってきてるから、この先、ね。あ、キキちゃん出てきたんか。もうチナモンが入ってこない言うてるんやからね。ここにコロナ、ね、感染も。まあ大阪ちょっとマシになったみたいやけど、ね。感染もすごく、すごい方になってるから。もう9月にね、あの、注文した給湯器がまだ入ってこないいうお客、昨日言うてましたからね。ほんまにえらいことになってる。はあ、だどういう風になるかわからん中でね。なあ、そらちゃん。ポポちゃん、あゆみちゃん、あゆみちゃん出てきた。ね、こんな感じでね。第二ハウス 1A でしたけど、シャーク、あ、ね、あれ。サイちゃん。シャークどこ行ったんや、シャーク。シャークどこ行ったんや。ね、そらちゃんこの。シャーク。トイレ行ってんかな今ね。よいしょ。ね、こんな感じでロスちゃんに、ね、サビちゃんに、ミッちゃんに、アメちゃんに、ミオちゃんに、ね、あ、シャー君ここに行ったんじゃかな。ここやね。ここにいてるわ。あ、ここにいてました。ね、シャー君でした。ね、こんな感じです。はい。はい、第2ハウス 2A です。って言うたら、うまいことくんね。ね、ハッチも最近偉いな。で、クロちゃんは？クロちゃん。クロちゃん来へんね。はい、ハッチ来てるよ、最近。あ、来た来た。クロちゃんも。おいで。な、よしよしよし。よしよしよし。まあ、ほんまにこれ、ね、うまいことやってるわけだ。ほんまに証拠として、無人カメラ見てもらったらわかるからね。何にもしてないで、こなして来るからね、ポンさんのところにも。まあ、ほんまに疑う人もおると思うんやったら、無人カメラ見てください。もう何も隠しもない、イカ様なしの動画やから。ね。な。もう時間ないからな。ほんまに時間ないから。もうこの今の瞬間を撮らなっちゃないんですよ。ポンさんの動画は。ね、一日、ね、いろんないいシーンだけをね、抜いて撮るような動画撮っちゃうからね、ポンさんのは。もうこの、ほんまに今この瞬間、掃除終わって、ね、余裕のない時間での撮影やから、もうね、猫ちゃんたちが動かへんかった動かんままの動画。ほんまに。その中で、ね、どんだけ違ったことをこの子供たちが見せてくれるかいうだけの話じゃないけど、まあ、ほとんど変わらんね。ね。な。かわいいな、だけど。じっとね、こなしてやしてやりたいんやけど、仕事あるからな。な。ペルプさんね、な、かわいい。な。甘えさせてもらいなさいな。お父さん予約はな、そういうことはできないよ。お母さん予約しかできないよ、そういうことは。な。わかった。ね。ずっとこなししてあげたいけどね、それもできないんで、ね、仕事があるんで。ね。な。今日も忙しいんすな。まあ、そんな感じだ。ごめんな。クロちゃん、この瞬間が一番辛い。な、ごめんな。よしよし、ごめんな。こういうの、分かってよ。ね、はい。親子。どうする？はいはいはい。はい、レオちゃんとエルサちゃん。ね。こんな感じです。ハッチ何暴れてん今日はな。
大好きやよ、ハッチ。ねえ。ねえ、ハッチ。ボーちゃんも可愛いですね。ボーちゃん。ボーちゃん。もう、そういう顔された一番辛い。ポンさんは、ほんまに。ヒットしときだけど、無理やもんな、仕事。ねえ、お仕事行ってくるは辛いけどな。ねえ、もっとゆっくりしたいけど、ねえ、毎日ゆっくりしてたらね、いいんやけど、できたらいいんやけどな。いずれそうできるように頑張るわな、社長も。ねえ、お前たちずっといておけるように頑張るわな。わかった、あっちな、なかったかな。そういうふうに頑張るからね。ハッチ。ね。はい、このぐらいしておきます。はい、以上です。私たちの仲間が道路で亡くなっていたら、シャープ 9910 に連絡お願いします。